なんだか老いるための老いるための善行を積んでらしたわけですよ、今まで。あ、聞いたみんな善行ですってそうですもっと大事にしてねという話なんですけど、はいはい、いや、それでこの仕事をプロで本来提供する立場、医療、人の命を救う医療とか人のお世話をする介護というプロフェッショナルで、私もみんなそのプロで集まってるつもりなんですが、実は自分の親のことになるともう頭足になってしまうという現実が、これ多分学校の先生も同じところがあるかもしれません。生徒を見てて忙しくて自分の子供を見てあげる時間がないとか、矛盾がたくさんあると思いますね。で、この先生の介護離職をお待ちなさい、はい、これも本当にその通りだなと。私、介護離職っていうのはそのご家族の問題だけじゃなくて、極端なことを言うと日本の恥だと思ってます。親の介護をするために退職する、そうするとその人の年金なくなるんです、うん、あ中途だからね、何十年経てば年金っていうのが年数が足りないわけですね、それから親を見送ってから働こうと思ってると、見送った時は親もう自分も65過ぎちゃっていて就職先がなかったりします。私はこれは経営者である小山先生にお願いするんですけれど、はいはいはい、どうぞ経営者として職員の方の介護離職がないように、はいはいはい、少なくとも一人でも少なくなるように、はい、ぜひお願いしたいと思います。先生ですね、私も本当最初若い時、本当に30ぐらいの時から先生の話聞いた時に、まあ、介護保険できる時に僕今でも印象的なのは、介護は嫁じゃなくて社会で見るべきだと、はい、社会で見る、もっともだと思いました。教育と同じだと。でも今最近ですね、国も頼りにならないので、はい、ですから共助、例えば私どものような医療法人、福祉法人、こういった法人が、はい、職員を働かせてサービスさせるだけじゃなくて、職員と職員の家族の命と介護を面倒見なければ、うん、他人の親なんか面倒見れないだろうと、こんなこと言って申し訳ない、はい、だから私が守るべきお客様は職員であって、職員はご利用者様、高齢者、患者様を面倒見るんだろうけど、法人の責任は職員と職員の家族を守ること、その中では介護も、ね、安心してできるように。だから自分の親の介護できなくて人様の見るって力入るはずがないし、それは社会がおかしい。ただ国はもう頼りにならないので、私もたくさんの医療法人、副長人、株式会社ございますけど、もともと私が親を入れられる病院、これだけ多くなったのも自分が入れる老人ホームを作ろうっていうのが初期の幹部のですね、本当に、まあ志なんです。まだ入っておりませんけど、もうすぐ入りますから。 ですからそういう面でいうと、共助、つまりですね、民間の私ども医療法人、福祉法人のような法人が、もちろん国に面倒見ていた部分はあるけど、実施する部分はあるけど、真ん中のところですね、まあ、法人会社として職員の面倒をなるべく支えると。だから今うちがですね、検討しててやってるのは、これは私も何とかしたいと思っているのは、職員がある程度ちゃんと働いてたら、定年まで働いてくれて、その代わり一等身の親は、まあ部屋代無料にはいかないけど、半額ぐらいは絶対にしよう。うん、自分の年金に入れるでしょう。それからうちの職員も定年まで、いや、実際多分定年以上働くと思います。元気ですから。だから私は入所するまで働けと。その回、そしたらうちの職員が無料にしてやると。無料にしてやる。なるほど。それで頑張ろうということでですね、今本当にそのように考えてますし、それからみんな家族で入れる家族寮、今なくなっちゃって、私どももその学生から新卒のための独身寮いくつも作りましたけど、これからは家族寮を作ろうと。で、それはなんかまるで一つの共同体の共済会みたいなもんかもしれませんが、私は職員と職員の家族だから、保育園も作ろう、老人ホームも自ら入ろうということで、少なくとも部屋が空くことはないそこまで頑張りたいと思います。私は介護離職、はい、4つの滞在と言ってるんですけれど、はい、まず介護離職した方が、うん、来月から給料がなくなって、うん、で年金を生み出す
年数勤められなかったりして、自分の老後生活がめちゃくちゃになります。2番目に結構ね、会社も困ってるんですよ。日本の会社って、あの小山先生とかだって、この社員の皆様にあちこち研修に行かせたり、はい、あのお金かけてらっしゃるでしょ、人材育成に。それで、あの子供が生まれて保育とですね、親の介護で、そうでしょ、みんな上司はですね、でそういうのをみんな、男が休んだらいいのに、はい、なぜ肝心な働き手の女性が休むの、困ると、はい、はっきり言っておりますね。でしょ、はい、そうやってお金をかけて人材を育てた人が辞めちゃったら何にもならないじゃないですか。だから企業も損害を被る、はい、そして3番目に、これ割合も皆さんおっしゃらないんですけれど、介護離職盛りの年齢っていうのは大体40代から50にかけてで、中堅管理職になっていく年頃なんです。でようやく投資して育てた人材にこれから管理職として働いてもらおうっていう時に、あの親の介護で郷里に戻らなきゃなりませんっていうから、企業大損なんですよ。あの私も昭和30年で世代ですけど、私の同窓を見てますとね、あの優秀な医者になったりとか、はい、弁護士になったりとか、企業の中堅になった女性が、はい、自分を大学行かせて企業で働かせてくれて、あの赤ん坊の面倒も母が全部見てくれたと。だから介護だけはもう申し訳ないので、はい、自分が見なきゃならんって、いい人ほど、はい、仕事を、大きな仕事を持ってる方ほどですね、辞めようとなさるんですよ。もうぜひそういう経営者の方に、はい、もっと増えていただきたい。ですから私ね、それだけの気持ちがあるんだったら、はいはい、親は絶対娘が犠牲になることはもっと不幸になる。だからいい施設に入れて毎週末そうそう気楽にお見舞いしてくださる方が親は嬉しいと。そうです、そうです。だからうち小山グループの施設に入れなさいと、はいはい、その回毎日お見舞いに来なさいと。それで ね、4つ目言わせてください、はい、介護離職4つの滞在の4つ目は、これも皆さんあんまり言わないんですけれど、あのどうせ老人ホームやなんかお金かかるんだから、そのお金を自分で出す、自分の体で出すわけですよね。そういうふうにして親孝行せえなんていう人がいますけれど、冗談じゃないです。この中堅の上ぐらいになってきた人が辞めると、でこういう辞める人がどーっと増えると、実はこの人たちって、ね、日本中で一番税金払ってる人なんです。社会保障費も払ってる人、もう先生は経営者だからここら辺はちょっと違うかもしれないけれど、やっぱり賃金労働者の所得がちょっと上の人が、日本の個人個人で見ると単税能力から言っても税金も社会保障費も一番払ってる人たちが続々辞めちゃったら、日本の税制も社会保障財政も崩れます。だから介護離職は4つの滞在を動かすので、ぜひとも経営者の方にはその介護離職をお待ちなさいで、辞めさせないよ、はい、ような仕組みは、4つの滞在はひっくり返せば企業が息をつき、本人の生活設計もできて、そして職場も喜んでといういいことだらけですから、ぜひあの政策にも取り入れられておりますから、育児休業は何かと同じような重みで見ていただきたいなと心からのお願